はい、ということでね、お絵かきコーナーの時間になりましたけど、今回はね、天元を描いていこうと思います。で、天元はね、だいぶね、顔をちょっと面長に描いてもらって、どうしよっかな、髪を下ろしたバージョンに描いていきたいから、とりあえずね、目を入れていきます。で、目もちょっとね、つり上がっ、まあ極端な感じで言うと、まあ、釣り上がったような感じで描けばそれっぽくなるかなと思います。で、縁取りして、で、まあ、ここにシュッシュッて、とりあえず目の周りのシワを入れといて、反対の目も同じようにちょっと釣り上がったような感じの目を描いてもらって、ちょっとこう、なんか三角形みたいなね、感じにして、で、縁取りして、まあ大体の形はまあこんな感じでいいと思います。で、目も上の方にね、グッとね、寄せちゃってもいいかなと。大きめに描いてね。大きめに描いて、上の方にグッと寄せちゃっていいかなと。で、色も横線を入れて、色を入れて。で、鼻も、まあ、いつもみたいに、シュッシュッシュッって、線を入れて、鼻。まあ、この辺こうやってやっときゃ、それっぽくなります。それっぽくなります。で、ここも、目のシワを入れて、はい。で、口はね、まあ、ニカってしたやつもいいんだけど、僕はなんか、ニマってした感じの方が好きだから、入れてもらって、口もね、ちょっとこう縁取りみたいな感じのをしてもらえれば、なんかそれっぽくなるかなと。で、顎のところになんかね、適当にヒュッてヒュッて入れとけばそれっぽくなるかなと思います。んで、額当てを書いていくんですが、こんな感じで、とりあえず入れといて、これも適当なんですけど、どっからどこまでがあれだったっけ、まあ、これぐらい入れとけばいいか。で、宝石装飾、これもね、なんかいびつなね、大きい形のやつをこうやって入れて、で、あとここにちっちゃいのがあるんですけど、いびつな形のちっちゃいやつを横並びに2つと1個入れといて、で、このね、縁をね、同じような形で描いて、で、この白いところ、さっき縁取りしたこの白い部分を、こうやってね、横線を入れて、まあ、とりあえず色をつけていくと、なんかその宝石がちょっとこう、グワンって、前に飛び出たようなやつに見えます。ね、なんかこの辺はなんか紙なのか何なのかよくわかんないから、とりあえずまあ適当に書いといて、で、眉毛もまあちょっと あるのかないのかっていう感じだから、こうやって、とりあえずまあ3本ぐらいこうやって入れときゃね、それっぽくなります。で、ちょっと輪郭細くなっちゃったなと思ったら、ちょっとここにこうやって付け足して、影入れてみたいな感じでやってごまかし聞けます。で、あとどうせここね、髪の毛が隠れるから。
で、髪の毛もね、なんか結構まとまった髪の毛なんで、こんな感じで、とりあえず入れときゃいいんです。はい。で、横のこうね、ダラジャラジャラってついてたやつも、さっきの大きい宝石と同じような感じで、適当に、数珠つなぎで、いびつな形を、こうやって、まあ、さっきの輪郭も隠れちゃう。隠しちゃう、こうやって。はい。で、同じように、縁取りをして、はい。で、枠の部分を横線を入れて、この宝石もちょっとこう飛び出たりとかしてもらえればいいかなと思います。で、首描いていこうか。首も結構ね、太めに描いちゃってもいいと思います。で、爪折り。まあ、これも適当です。で、シャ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 と。入れて、で、がたいがいいけど、ちょっと画角に起こす。いけないから、とりあえずこうやって書いておいて。はい。で、どうしよっかな。髪の毛をね、ちょっとやっぱり出したいんで、ここからシュッてさ。やっぱね、天元はね、イケメンなんで、本当にね、イケメンに書いとかないとね、ちょっと耳があれだけど。で、ここも、まあ、ちょっと、適当だな、これ。あ、そうだ、ほんで、後ろ髪も、てっぺん描いていこうか。てっぺんも、まあ、こんな感じで、ぎゅーんって入れて、横線入れて、で、後ろ髪を、感じでとりあえず入れといて、でここの横の髪も出そうかな。ギュンって、はい、まあ、こんな感じでとりあえず入れといて、あとはなんか目のね、なんかキノコみたいな感じのやつをこうやって入れといて、ほんとどんな感じだったっけ、ここにもありましたっけ、なんかわかんないけど、とりあえずなんかこうやって入れときゃそれっぽく なるんですよ。こうやってとりあえず何本な どれだけあったかちょっと忘れちゃったけど、はい。で、あとはちょっとペン変えようか。で、いつもみたいに、ね、とりあえず色いろんな色入れて、こうして。なんかね、こうやってね、もう、シャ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 ってとりあえず入れときゃね、なんかそれっぽくなるんですよ。この辺もね、なんか、わかんないから。わかんないから、こうやって隠しちゃえば。んーで、あとは、宝石も目立たなくなっちゃったなと思って、こうやってもう一回こうやってなぞって、髪の毛もちょっとこの辺入れたいなと思ったらまたこうやって入れてみたいな感じで、線で全てねごまかせるから、まあね、こんな感じでございます。カメラをね、ちょっと下からこう見てるような感じになっちゃってるんで、ちょっとこの間延びしたような感じに見えるんですけど、あ、これ正面です。まあね、だいぶイケメンに描いたつもりではあります。もうちょっとこう口を大きくしてもよかったかなぁと思うんだけど、ちょっと、これで修正できるかな。あれ、やべえ、ちょっと修正入れたら変なな、ちょっと。あ、でも、こうやって、髪を、こうやって入れて、ごまかしちゃえば、はい、まあね、それっぽくなるんじゃないかな、と、思います。なんじゃこれ。